ちが魔法帝になるか勝負だ。魔法使えないなんてあいつだけだろうからな。俺は魔法使えねえのか。ユノニーとアスタ同じ年でこうも違うかね。四つ葉のクローバー、あの伝説の幸運が紛れ込んだグリモワール。俺は魔法帝になる。すぐにユノに追いついてみせる。見てろよ、俺は魔法帝になる。君の伝説は始まる前に終わりだ。生まれながらの負け犬く。逃げろあんた。どんだけ努力してもどうにもなんないこともあるのかもな。約束覚えてるか。そいつは負け犬じゃねえ、俺のライバルだ。何なんだそのグリモワールは。諦めないのが俺の魔法だ。